発車できませんので、黄色い線から下がってください。新函館北空機発車いたします。了解。22番線ドア閉まります。了解。すいません、お客様、黄色い線の内側までお下がりください。列車動きますので、黄色い線からお下がりください。ご協力お願いいたします。非常停止する恐れありますので、黄色い線から下がってください。ご協力お願いいたします。左空機のお客様、後方にお下がりください。お願いします。